シーズンも残り2試合となりました。2018明治安田生命 J2 リーグ第41節東京ヴェルディ対蒲田マーレ讃岐のゲームをお伝えしていきます。現在6位の東京ヴェルディ、勝てば自動昇格の2位以内の可能性も残しています。まあ、現実的にはプレーオフ進出、そうですね、はい、あのプレーオフ争いで1チームは落ちてしまうような現状になってますからね、はい、ヴェルディとしては今日勝ち点3必要ですね。東京ヴェルディのディ・オンジが前節のアウェーでの松本戦で J リーグ通算100試合出場を達成しました。 J1 で5試合、J2 で95試合、ね、その東京ヴェルディの予想フォーメーションです。中盤は左にディ・オンジ、そして右に林翔吾、まあ、さらにはビルドアップの時には3バックになりながら田村が少し前めという感じでしょうか。そうですね、香川選手がおそらく高い位置に入って、はい、田村選手が3バックの右のようなポイントに入って、はい、林翔吾選手が3-4-2-1のワイドのような形に入ると思われます。はい、アウェーの讃岐の予想フォーメーションです。こちらは高木和正中盤、そして最前線で重松健太郎、少し下がったところに佐々木匠が入りそうでしょうか。そうですね、この2トップの連携、まあ、形含めてですよね、始まってみないと少し分かんない部分はありますけどね。はい、アレックスが高い位置プレッシャーをかけに行きます。いいプレッシャーですね。いい形で奪いました。ここからアレックス、高木、中央には1人重松、重松いい形で奪って、そしてシュートまでつなげてきました讃岐です。面白い、近いところ使ってきていいボールだー。松決定的なチャンスでした。すでに今佐々木渡が入ってきました。あ、佐々木渡選手決めたかったですね。お、抜け出してチャンスになる1対1シュート止めた。清水のスーパーセーブ、今トラップした後の2タッチ目ですよね。ここが乱れてしまったので、清水選手に寄せられてしまって余裕持てなかったですね。決定的な場面、ワンタッチのいいテンポから讃岐、右サイドスペースがある、狙ってきた、バーに当たりました。ファーサイドのボール、清水が出ました。いい判断でしたね、清水選手ね。早めにクロスを入れてきました。折り返すシュート、先制は東京ヴェルディ。折り返したところ、岩井選手ですね。残っていた岩井、いや、よく抑えましたね。難しいボレーシュートなんですが、難しいシュートだったと思います。リオンジ、遠いところにドグラス・ビエラ、香川のサポート、クロスだ、シュート、その前にファールがありました。まあ、ここはミスマッチですからね、アレックス選手とドグラス選手のファールにはなりましたけど、いい攻撃でしたね。はい、手前で先に東京ヴェルディが触りました。拾ってかわした、つながる、オフサイド。渡辺にボールがこぼれてきましたが、オフサイドポジションでした。ここで試合終了、1対0東京ヴェルディが蒲田マーレ讃岐を破りました。
昇格に向けて大きな勝ち点3を上積みした東京ヴェルディ。大野さぬきは21位以下が確定する中で今日は勝ち点を取ることができませんでした。